こんにちは、エルビアン TV。エルビアン TV のレイアンと、ルビアン TV のゆです。おはようございまーす。今日は、新宿2丁目に来ております。イェイ！イェイ！まあね、よく私たちが遊びに行っていた新宿2丁目に来たということは、そう。2丁目のツアーをしようと思います。でもね、やっぱりね、2丁目って結構ベルに包まれてる場所っていう風に思ってる人、いると思うんですけど、多いでしょうね。そう、なんか入りにくかったりとか、私がこう出かけの時、この会話に足を踏み入れ始めた段階の時はすごくこうどこのお店に行けばいいかなっていうのを迷ってたので、ぜひそういうのを解消できたらなとは思います。はい、ということで今から行ってみよう。おー、イエーイ、行ってみよう。本日は紹介できる限りの2丁目を紹介したいと思います。そう、でもね、やっぱりちょっとこうあんまりね、顔バレできない方とかもね、いらっしゃったりするので、だからね、今ね、深夜のね、1時半に来ております。人がほぼ人来ないような曜日、そう、来ない曜日の1時半に来ているので、あんまり人は映らないかなと思います。はい、今から行ってみたいと思います。こちらはかの有名なゴールドフィンガーさんに向かう道でございます。人は誰もいません。こちらは私たちがよく行くゴールドフィンガーというバーになります。結構ね、金土は一番人が多いです。そう、すごい、そう、多くてね、中もすごく賑やかです。でちょっと今日はね、もう閉められてしまったみたいなんですが、まあ、とっても楽しい場でカラオケもできるので、ぜひ来てみてください。出会いました。馴れ初めの場所です。すごい恋人とか友達とかいろんな人が集まってて、私の中で多分一番思い出深いバーになります。レイアンというがね、結構失望する場所はここかな。ここは ね、割といる。友達とね、飲んだ後とか、そういうセクマイの友達、セクシャルマイノリティのあの友達とご飯行った後に夜遊んだりとかするのは GF のイベントと GF のバーが多い。割といる。なので見かけた方はぜひ乾杯してみてください。月曜日はあの FTM さんとかの日になっているので、金曜日と土曜日にぜひ来てみてください。女の子たくさんいます。そう、平日の水曜日は比較的人がいたりとかするし、一人でも入りやすいと思うので、初めての方はここから歩み寄ってみてください。ではまた次のところに行ってみよう。2軒目はアデザクラさんです。こちらもね、よく行くんですけど、レズビアンのお店で路面店やっぱ入りやすいですね。さっきの GF もだし、うん、この今のアデザクラもだし。でこちらカウンターが座りやすいので、一人の人におすすめです。カウンターに座ると一人で来た時も店員さんに接客してもらえたりするので、ぜひ一人の方はこちらに寄ってください。はい。でこちらの通路を入っていたところはちょっと小さめのバーになっています。はい、こちらがエルビーさんっていうバーと、こっちがラグーンさんっていうバーになります。まあ、フェムさん多いイメージあります。店長さんもね、フェムさんだった気がします。でここはね、席数がちょっと少なくて、あのたくさんの人数は入れないんですけど、勤労はいつも混んでるイメージだ。で座って接客をしてもらえたりとか、話したりゆっくり飲むことができるので、来る方が多いです。来てみてくださいね。こちらはアジトさんです。私とゆうちゃんが友達とかと飲むときに割となんか隠れ家っぽくて使ったりするバーになります。はい、ここの店長さんもすごくいい人で、なんか釣りが好きだそうです。お通しがめちゃくちゃ美味しい。あ、わかる、お通しが美味しい。カウンターたくさんあるし、とてもアットホームだから一人でも多分入れると思います。アジトのイカがすごく好き、イカの一夜干しみたいなやつがすごく美味しいので、みんな食べてみてくださいね。カラオケもあります。はい、なのでアジトさんもよかったら行ってみてください。残念、もう閉まってる。ここはココラカフェさんです。なんかご飯食べたい人が結構行くイメージがあります。お酒飲みたくない、ちょっとなんかカフェオレとか飲みたいみたいな時とか来たりする。 LGBT のいろんな人がいるから入りやすいですね。だからもし2丁目に気になる人とデートに行くっていう人だったら、ココラカフェでちょっとお茶をしてから2丁目のビアンバーだったりとか、いろんなゲイバーだったりとかってところに行ってみるっていうのもすごくいいんではないでしょうか。ワンクッション置きましょう。素敵な心温まるココラカフェでした。ラスト1軒は皆さんおなじみの阿佐ヶ谷プリティクラブです。
はい、今日は、夜遅くの時間なんですが来てみました。何人かいるっぽいよ。まあこんな感じでね、外観もこんな感じで阿佐ヶ谷でやってるバーです。はい、2丁目に行ってまいりました。ね、なんか深夜の日曜日の深夜っていうことで誰もいませんでした。え、本当に全くマジで本当にいなかった人が、まあ、お店も閉まってるしね、日曜日だったら。まあでもこう今日ねご紹介したところは、まあ、初心者の人でも行きやすいところだったりだとか、本当に出会いを求めたりとか、まあ、ある友達だったり恋人だったりとか、うん、まあ、そういう出会いを求めてくるにはとてもいいと思う場所だと思ったので今回ご紹介させていただきました。しかも、ね、特に初心者の方、初めて2丁目行きますよっていう方は、うん、やっぱりあの1階のお店の方が入りやすいと思うんですよ。外から雰囲気見えたりとか、うん、なので、ね、まあ、GF っていうところ、ゴールドフィンガーっていうのと、うん、アテザクラっていうところがやっぱ面してるのですごいおすすめです。実際にこれ外観だったりとか見たことない人もいると思うし、入りやすい雰囲気なのかなとか、まあ、どういう客層がいるのかなっていうので不安になって入れない方もいるのかなと思ったので、まあ、今回はツアーみたいな感じでご紹介させてもらいました。はい、紹介した GF さんは私たちが一番思い出深い場所になってます。出会いました。はい、出会ったし、一番なんか友達ともよく飲みに行って思い出があるかなと思います。 GF でね、出会った時の話をちょっとしたいと思います。 GF で出会った時は私とマリカがまだ付き合ってて、マリカっていうのはこのここに乗っけとくガリガリチャンネルって私たちのサブチャンで出てるもう一組のカップルの一人なんですけど、そこでマリカとデートした後に GF 行こうってなって、2丁目に流れる癖があったのに流れてて、でその時にねたまたま多分何かで喧嘩しててすごい私機嫌悪かったんですよ。悪かった、めっちゃ機嫌悪くてマリカに対して、多分すごいムカついたの、マリカと喧嘩した後で。でその時にマリカが喧嘩して機嫌悪いのにもかかわらず、なんかレアレアレアなんか友達みたいな言い出して友達を紹介されたわけ。そこにいたのがトシとユウちゃんなの。紹介するよみたいな感じで紹介されたんだけど、多分その時結構本当にイライラしてたからあんまりいい対応ができなくて、なんかすごい多分自分的にはね目いっぱいを出したの。目いっぱい一回切り替えて出そうと思ったんだけど、やっぱりすごいイライラしてたから出せなくて、めっちゃ多分態度悪かったんだよ初め。あ、でも最初ね、最初の挨拶、ね、一番最初が一番最初の挨拶がそうだけど、なんか私が多分なんかイライラしてるのになんか何回も名前呼ぶしな、なんなんみたいな感じで言ったらなんかいたみたいな感じ、はじめましてってなった。そう、その時にね衝撃的だったのは、ゆうちゃんには別の好きな人がいたんですよ。あ、そうで私は、マリカと付き合ってて、だから別にそういう関係でもなかったし、まあ、普通にザ友達を紹介された感じだったし、多分ゆうちゃんからしたら友達の彼女みたいなイメージしかなかったの。しかも私その時号泣しながら、そう初めて会ったのに、その時あの初めて会ったもうその日にレイに好きな人の話をしたんだよね。そう、叶わない恋みたいな感じで、なんかすごい泣いてて、なんか子犬みたいに見えて、なんか私が結構犬っぽいよって言ってると思うんですけど、そこから来てて、初めて会った日になんか子供みたいになんか泣きながら恋について語り出して、お酒酔ってたかもしれないんですけど、なんかすげーやったんだみたいな感じで語り出して泣き出しちゃって、なんか私一人でその話を聞いてて、なんかよしよしってした思い出があったの、初めての日に。しかもその次に会った時はなんか復活してて、なんかマリカとトシとユウちゃんが3人で2丁目に飲んでる時に私が最後合流したの。ユウちゃんがレイヤーンって来たらキャーンって笑ってたんだろうね。だから多分その1回目で私がすごい話を聞いて、結構なんかその後なんか懐いてくれて、懐いてくれたから、その後は仲良くなりました。イエイ。GF さんの思い出はすごく出会えたし、友達とも楽しい思い出があるので私的にすごく好きなバーです。で、アデは多分動画内でも説明してるようにカウンターの席があって、一人でも平日とか入りやすかったりとか、あの店員さんとね話ができたりとかするので、今日紹介したバーとかで行きやすいなって思うバーをそれぞれ見つけてはしごしてみてください。ね、はしごが多い。はい。で、あとお酒飲めないって言っちゃいけないのとか思うと思うんですけど、私もすごくお酒が本来強くない、基本的に2丁目行ってもお酒飲む時が結構少ないです。そう、お酒が飲めなくても一人でも行けると思う。出会えばやっぱり一歩外に出ないと見つかりませんので、
あれも GF もすごくおすすめなので行ってみてください。行ってみてください、ぜひ。はい、ちっちゃめなバーも、うん、逆にちっちゃいからこその良さもある。こう通ったら顔を覚えてもらったりとか、ボトルを受けたりとか、ママみたいなのがいるからこじんまり飲んだりとか、友達となんか飲んだりとかって時に使うのも慣れてきたらすごく使いやすいんじゃないでしょうか。はい、なので今回の2丁目ツアーいかがだったでしょうか。いかがでしたでしょうか。私たちが行っている2丁目をご紹介しました。よかったら行ってみてください。おすすめは金曜日と土曜日と水曜日です。まあ、いろんなね、いい経験ができるのではないでしょうか。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。 Twitter と Instagram もやってるよ。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。